サンドです。どうもです。いやー、皆さんお元気ですか？編み物進んでる？見に来てくれてありがとうございます。ですね、花粉はね、ちょっと雨降ったら少し落ち着いたので、ちょっと撮ってみようかなと思ってます。もう喋りたい。そんなことないけど、あのね、出来上がったんですよ。出来上がったから、報告したくって、今撮ってるんだ。このね、セリアの七色彩色、緑色、私の好きなやつ、ね。ね、中細。これね、10個使いました。でね、11個あって1個残ってっから、ね、10個。こうなんだけど、これね、10個使ってこのぐらい残った感じ。だから、あのね、私はほら、前から言ってる通り、LL、背丈もあるし、LL、つうかもしくは 3L でもいい感じ。ねえ、だから、あのね、普通体の人だったら10個あったらもう全然余裕で潰れると思うんだけど、それでね、これ模様の部分、結構長めにしたんだってのも、このね、腰周りとかのとこちょっと長めがいいかなと思って、ちょっと長くしたんだけど、短い方がもしかしたらもっと可愛いかもしんない。可愛いでいいだよって全体像は張ってると思う。ねえ、ほんとね、いい感じでできた。で、あのね、このメス度画を一応ね、どうかな？私、ほら、説明度画は、ほら、前から言ってる通り、多分ね、カーディガン、トップダウンのセーター度画っていうのは、まだね、編み始めで、枚数はね、狂ったように編んでるけども、1年まで経ってないはずなんだ？編んで。あ、経ってんのかな？ね。だから、ほんと、我流ってやつだから、教えるほどもできないんだけど、一応目数だけ、目数度がこんな感じで作ったよっていうのだけお伝えしようと思います。うん、お伝えしよう。あ、で、詳しいのは、書いたやつ、私の手書きで汚いけど、それ貼るようにするね。で、ここね、かのこ編みでいって、模様はね、多分お好みのやつがいいと思う。この葉っぱかわいい。キュってなってるけど今ね、切るとね、結構いい感じに広がって、ゆとりもありのいい感じ。ね、袖口これ。あら、もしよかったら何かの参考になればいいなぁと思ってるだけ。私が好きでこれね、使ってるから、そんな感じです。で、何だったっけなぁ。全部ね、伏せ止めしてます。で、ここはもう全部ね、かのこ編み。だから、かのこ編みでやってっから簡単だった。ちょっと、簡単。めっちゃ簡単。めっちゃ簡単だけど、いろんなのやりながらやったから、1ヶ月もかかってしまったわ。ラグランスリーブの、書いてあるのがあるんだ。これね、綺麗に少しは取って貼れるように頑張ります。でね、最初のね、作りたかったデザイン、これよ。これ、全然違うんだけど、理想と現実は違うんだっていうお話でした。まだね、ちょっと花粉の攻撃ひどくて、目の周りではね、ほんと、かゆいつがね、涙出てきて、目尻とか切れてる。なんか切れてる。どうしよう。だっけ、ツタンカーメンのやつみたい。あんな美しいのだったらいいけどさ、ただのボロボロな感じなんだけどね。遺伝だ。痛くて結構痛いし、鼻水はまあだいぶ良くなってきた。ねえ、でね、もうね、もう食欲なくなるかなーってね、思ったけど、お菓子とかさ、もうほんとあっという間に溶かします。私、食べるんじゃない、溶かしてるって感じ。ね、どんなお菓子おすすめなんだろう。知りてえなー。好きなお菓子は。和菓子も好きになったんだけどさ、ねー、なんかね、こう、
ちょっとつまめるお菓子とかさ、その辺のスーパーで売ってるやつね。お土産物とか、私手に入れられないから。出来上がったんだ。これこれこれ。見て見て見て、これ。靴下できたの。かわいいかなーって思うんだけど、あの、なんだっけ、グレーと、ちょっと待てよ。これと、ほら、これとこれでさ、ね、これだけだと派手だなーって思って、あえてこれね、一緒にやったら、ほんと、ちょっと、最初ね、結構いいかなと思ったけど、なんか微妙に地味だった。ちょっと地味な感じになったような気がする。わかんない。普通、いや、普通に履いてって時は、私これぐらい、こんな派手な感じには履かないけど、編んでみると、これ地味に感じる。え、どういうこと？感覚が変わってきてるよね。手編みの崩したね。編んでるうちに、だんだん、もっと派手なの、もっと派手なのを、なんか、心が欲してる感じする。ね。派手なの行ってみたいなぁと思ってんだ。まあ、つーので、ちょっとソックスのは、あ、違う違う違う、それで、まずこれは、このご紹介だけで一旦止めておこうかな。崩したは崩したで、また別にやろうと思ってる。やりたいことがあっから。比べたいがらさ。そうそうそう、花粉さ、ほんとひどいよね。花粉の人大丈夫みんな。私なんかさ、ね、あんまりにも目かいい目かいいつってたっけばさ、水中メガネでもすればって言われたんだけど、どういうこと？水中メガネだよ。え、私さ、だから水泳選手、あのスイマーみたいなさ、あるじゃん、ゴーグルってやつ。あの、ちっちゃい子、小学生もやる。あの、水泳選手もやる。ゴーグルだと思ってさ、そんなのメガネしてたらできないっつってあっけばさ、違う違う、水中メガネよって言われて、水中メガネってもしかして、アマちゃんがやってたやつじゃないみたいな。ちょーっと、鼻までかぐれでいいよ、だって。もうね、ほんとね、そういう扱い。ねえ、旦那さんね、そういうこと言った。シュノーケルもやって、シュノーケルわかる？くじ柄さ、あの、くじにかぼって入れてさ、あのね、ね、ね、あの、水面道さ、空気吸えるようなやつ？多分ね。それもいいんじゃないって言う。どういう扱い？アマちゃんに、三度アマちゃんになる。くだらね。まだくだらないこと言っちゃった。ちょっと、まだね、鼻ぐすぐすしてきて、ね、喋りたいのにさ、なかなか喋れないから、黙々編んでたんだよ、私。あれも編んでた。ショールも編んでっから、ちょっとね、こう、鼻水休憩何回もしなきゃないから、あの、短いけど、出来上がったよ、の報告でした。ね、次、ね、短いけど、なんかね、出せたらいいなって思ってっけど、うん。あ、それと、私、お知らせ、ピンポンパンポン。あの、音程をがしがったらごめんなさい。音痴ってやつで。あの、私の名前、多分、今までこう、ね、みんなね、妄想上のね、アミ友たち、ね、視聴者のアミ友の人たちね、妄想内の人たちにサンドっていう名前、浸透したんじゃないかなって思ってます。ね。もうさ、そのね、この人たちだけに分かってもらえばいい。つうことで、私、前、から付けたかった名前あったんですよ。サンドンチってね。サンドの家って意味でサンドンチってさ、サンドンチこんなだよみたいな、ほんとね、やりたかったんですよ、本当は。でもなんか、サンドンチってさ、どういう意味ってなりそうだったから、サンドだけでやってたんだけど、サンドンチに名前変わってと思います。うまくいってれば。この間ね、変えようと思ってやったっけばさ、字ちっちゃくてさ、スマホでやったっけば失敗して、もう一回直そうと思った時に、まだ失敗して、三度の地に、三度に直そうと思ったら、間違ってさ、ただの棒を入れるはずだの、A っていう文字をしてしまってさ、間違ったんだ。だから今回は間違いなくやってるはず。うん。
それで名前変わってでも、うん、同じだから気にしないでね。あ、気にしてないでも、気にしな、分かってる。気に、全然気にしてない。傷が、むしろ傷がなかったよって言われとも、でも変えだから、うん、ね。ただそれだけの報告。そして、なんだっけ、忘れちゃったな、ほんと。それぐらいかな。まあ、いいか。まあ、一旦。あ、生存確認だから、私のね。三度、ちゃんと生きてます。右してます。みたいな報告の動画でした。ということで、じゃあねー。みんなも編み物頑張ってねー。つか、楽しんでねー。